絡みついたらもう遅いわ。私のコレクションになりなさい。枯れさせ、錆びつかせ、腐らせるぐらいなら、ゴールデンハインドのコレクションになった方がいいでしょ？いい体だけで、残念。このライチは最近の遠行で持ち帰ったものよ。ジューシーで甘くて最高のものよ。指揮官様、どう？皮をひんむいて、邪魔な種を転ばしてから、舌であなたの口へ届けてあげる。もう少し近くに寄ってもいいって？指揮官様の情熱がしっかり伝わってきたわ。これでどう？指揮官様？ゴールデンハインドの思い、感じ取れた？近い？指揮官様と出会ってから私、どうも、どんどん攻めたくなっちゃって。今さら逃げても無理だと思うけど。あら、指揮官様はこう答えてくれたのね。なるほど。気持ちを確かめられたら積極的になるのね。こうなると知っていたら、指揮官様と最初に出会った時からこう、何でもないわ。私たちの未来を期待しているわよ。どうして指揮官様とあんなにいっぱいしてきたのに、全然満足できない。今でもこうして指揮官様のそばにいるだけで、変なこと考えちゃいそう。もしこの子たちが我慢できずに、指揮官様をドロッドロにしちゃっても、許してちょうだーい。これって…わかったわ。帰る場所についての約束なのよね。指揮官様…縛られずに気持ちの赴くままに動いてた私に受け入れてもらえる場所が見つかるなんて…じゃあ…指揮官様、何をためらっているの？もうずーっと欲に溺れてなさいな。